いやー、あきらくんにはいい思いをさせてもらったからね。上司である岩田が俺の目の前でニヤニヤと笑っている。そこで俺はこの上司にはめられたことに気づいた。机の上に置かれた書類には今回の不祥事すべての責任がアキラにあると書かれている。なんで？俺がそうつぶやくと岩田ははははと笑う。なんでって、部下の成果は上司である私のもの。上司のミスは部下である君のものだからに決まってるじゃないか。ぎゅっと握りしめた手が怒りで震える。岩田は書類をトントンと叩く。君はね、山奥の工場に行くことになったんだ。つまり左遷だよ。あははははと、こちらを見下しながら笑う岩田。しかし、この左遷が岩田の首を絞めることになる。俺の名前は沢村明。大手電機メーカーで働いている27歳独身だ。大学の頃は研究、社会人になってからは仕事に没頭しすぎて彼女はずっといない。俺は昔から機械が好きで、大学でも機械工学を専攻していた。同じ学部の連中から機械開発が好きすぎる男と有名だったくらい機械が好きだ。その機械開発に情熱を注ぎ続けたため、研究室から今の就職先を推薦してもらえた。初めから研究開発の部署に配属してもらえて、そこで一般向けの暖房開発をしていた。周りの先輩たちや同期から本当に研究が好きだなとお墨付きをもらえるほど、朝から晩まで機械の研究について考えていた。昔から好きだったことを仕事にできて、とても嬉しくそれしか見えなかったのだ。そんな年がら年中仕事に没頭している俺は、合コンに行っても人気はなく、少し話せてもすぐ研究の話になるので、女の子からフェードアウトされていた。特に女性というものに興味も強く抱いてなかった俺は別にいいやと思い、周りからの合コンなどの誘いも断るようになっていた。そんな風に私生活は何もないものだったが、仕事は違った。研究にのめり込み、熱心に仕事をしているおかげで、俺の研究をもとにした新しい商品が開発されたりしたのだ。先輩や同期からのやっかみもなく、みんながいい人で楽しく仕事ができていた。おい、沢村、お前の研究ためになるぜ。ほんと、このまま出世頭になってってくれよ。出世頭か。研究が思い切りできるならこのまま突っ走っていきたいな。頑張れよ。よりいいもん作っていこうぜ。ああ、みんなで頑張ろう。同期たちと笑顔で笑い合い、楽しく研究をする。俺は周りにも仕事にも恵まれていた。そんな毎日が順風満帆で進んでいたと思っていたあの時、その毎日は異動でやってきた新しい上司、岩田に変わってから風向きが変わっていった。まずその上司には悪い噂があった。同僚や部下の手柄を自分のものにして出世してきたという噂だった。誰も確証はないし、そんなことを直接聞けるわけもなく、周りは噂について真実かどうかを確かめかねていた。アキラは噂について特に考えることもなく、どんな上司になっても自分はやることをやるだけだと仕事に変わらず取り組んだ。だがその噂は本当であり、岩田は俺の成果を自分の成果として上層部に報告していた。その結果、今まで出世頭だと言われていた俺はどんどん目立たなくなっていった。今までのように自分の名前で報告されていなければ、こんなに評価は違うものなのかと思ったが、何より自分が好きなのは研究開発だった。評価はされなくとも自分の開発したものが世の中に届けられて、それを使った人たちが嬉しそうにしていると自分も嬉しくなった。だから俺は研究開発を嫌になることなく仕事を続けていた。ある日、珍しく岩田から呼び出しがあり、会議室まで出向く。失礼します。ああ、来たか。会議室の中に入ると、岩田がドンと椅子に腰掛けていた。まあ、座りなさい。はあ。指示されたところに座ると、岩田が5本と咳払いする。
あのね、お前の作った製品で人命に関わる欠陥が見つかったんだよ。は？思わず立ち上がる俺に構わず話を続ける岩田。あさってには新聞やテレビすべてのメディアが報道する。あと50万台くらいのリコールにもなった。待ってください。俺には思い当たるものなんてないです。バンと机を叩き反論する俺。それを見ている岩田は面倒くさそうに書類を出す。ああ、この書類に書いてあるから見てみろ。差し出された書類を見て該当の部品を確認する。思い当たるところがないのも当然だった。それは俺が担当したものではなく、岩田が担当したところだったからだ。これ、俺じゃなくて岩田さんが担当したところじゃないですか。きっと目の前に座る岩田を睨みつけるが、岩田はニヤニヤと笑い出している。いや、お前だよ。違う書類を出され目を通すと、その欠陥を担当したところの名前が自分になっている。書類上は俺が担当したと書かれているのだ。は？そこで自分は目の前にいる岩田にはめられたのだと気づいた。書類を凝視する俺を見て、岩田がはははと笑う。いやね、部下であるお前の手柄をたくさんもらってしまっていたから、何かお返しをするべきだと思っていたんだ。書類から目を離し、岩田を見ると、先ほどよりもニヤニヤした笑顔になっている。私のミスをお前にプレゼントしよう。その言葉に目を見開く。こいつは自分のミスを人になすりつけ、手柄だけを奪っていくクソ野郎だと気づいたが遅かった。岩田は書類をアキラの目の前に突き出した。こんな不良品を作る社員は開発部にいらないんだ。よって製造管理部に移動。お前は来月から山奥にある工場勤務だ。おめでとう。辞めさせられなくてよかったね。あはははと笑う岩田。こうして俺は左遷を言い渡されたのだ。どうにかできないかと考えていたが、移動までの日にちも少なく、岩田の嘘を覆す証拠もない。さらに移動まで謹慎させられ、周りの同僚たちに何も相談できなかったことも大きい。俺は仕方なく地方の工場へ移動することになった。数ヶ月納得できないことも多く、周りともうまくやっていけなかったが、今ではなんとか馴染んで仕事をしている。工場での勤務にも慣れてきたある日、深夜に自宅でテレビを見ていると、唐突に家のチャイムが鳴った。こんな夜中に誰だろうと、いぶかしく思いつつ、扉を開いた。するとそこには、キャミソールにカーディガンのような薄手の服の女性が立っていた。女性は扉が開くなり、今晩泊めてくれませんか？と言ってくる。俺は間の抜けた顔でそう答えることしかできなかった。彼女は俺が出てきたことに驚き、次の瞬間顔を真っ赤にして、すみません、間違えました。と深くお辞儀をして足早に去っていった。気づくと俺の心臓はドキドキと音を立てていた。今まで女性を目に入れてこなかった分、彼女の薄気が目に焼き付いて離れなかった。俺は高鳴る心臓をどうにかしようとテレビをつけるが、全く何も頭に入ってこない。どんなテレビを見ていても、食事をしても、彼女のことが思い出されるのだ。その日は寝るまでドキドキしていた。翌日工場で作業をしていると、後工程の担当者からクレームが入った。やってきた女性は静かにだが、確実に悪いところを指摘してきた。これは俺が悪いと思って聞いていると、その女性の顔をどこかで見た気がすると気づく。この女性は昨日俺の自宅に突撃してきた女性だったのだ。昨日のことを思い出してしまいそうになり、視線を別のところに移そうと少し下を見ると名札が目に入った。そこには間宮玲子と書かれている。その名前を頭の中で何度も繰り返す。集中していた俺は彼女の話が終わりそうなのに気づかなかった。ということですので、次回から気をつけてください。ちょっと聞いてますか？注意を言い終わっても返事を返してこない俺の目を見る玲子。そこで玲子も気づいたのか、
あっという顔をする。その顔を見て俺もハッとする。いや、聞いてます。すいませんでした。ぺこりと頭を下げてから、もう一度顔を上げて玲子の顔をまっすぐ見る。玲子は先ほどまでの冷静で感情がなかった顔ではなく、真っ赤に染まった顔をしていた。昨日みたいに真っ赤になったと思っていると、玲子がバッと反対を向く。とにかく今度から気をつけてください。そう言い切った後に、それと、昨日はすみませんでした。友人の部屋と間違えてしまい。と小さく付け加えると、玲子は足早に去っていった。俺は他の人に声をかけられるまでずっと去っていった方向を見ていた。これが彼女と初めて話した出来事だった。今まで女性のことなんて気にすることもなかったのに、あの真っ赤な顔が頭から離れない俺はどうしたらいいかを考えた。何の経験もない俺が考えついたことは、玲子を見かけたら率先して話しかけに行くことだった。製品の仕様が変わったらリーダーではなく玲子を見つけて話を聞いた。製品のことを聞きました？私ではなくリーダーに聞いてください。いや、でも忙しそうなんで。私は忙しそうに見えないと？いや、そういうわけじゃないんですけど。まあいいです。どれですか？見せてください。はい。ある時は食堂で見つけた。間宮さん。あなたですか。今日の日替わり何ですか？見ましたか？自分で見てください。でも、間宮さんが食べてるのは日替わりですよね。内容を教えてください。サバの味噌煮です。いいですね。俺もそれにしてきます。目の前いいですか？荷物置いときますね。勝手に？食事を急いで持って帰ってきた俺を見て、玲子は仕方がないというように食事を再開していた。どうしても嫌なら席を移動してもいいはずだし、まだいてくれることに俺は喜んだ。食事中も美味しいですねとか話しかけたが、必要最低限答えて、食事を終えると玲子は足早に去っていった。毎日玲子を見つけては近くに座り話しかけた。はじめは食事を終えるとすぐに去っていった玲子だったが、繰り返すにつれ、だんだんと話に付き合ってくれるようになっていた。ある時は帰りの時に見つけた。間宮さん、上がりですか？沢村さんも上がりですか？俺の名前覚えてくれたんですね。さすがに覚えれますよ。うわぁ、名前覚えてくれてめちゃくちゃ嬉しいです、俺。そうですか。その日初めて玲子の小さな微笑みを見た。それを見てさらにテンションが上がったのは当然のことだ。ここからさらに距離を詰め出した俺に嫌悪感を出すことなく、玲子は相手をしてくれた。はじめは冷たくて無口だった玲子もだんだん言葉を返してくれて、次第に仲良くなっていった。そして出会ってから半年が経つ頃に俺から告白した。間宮玲子さん、俺はあなたが好きです。俺と付き合ってくれませんか？頭を下げ、プルプル震えながら出した手に温かい手が重なる。思わず顔を上げると、柔らかく微笑み、顔を赤くしている玲子がいる。はい、私でよければ。嬉しすぎて、俺はその場で飛び跳ねて喜んだ。玲子は大げさっと言って笑ってくれた。こうして俺たちは付き合うことになった。付き合い始めた俺たちは幾度もデートを繰り返した。だが、半年経っても玲子との仲は縮まらないでいる。別に話をしないとかそういうわけじゃない。俺は玲子のことをもっともっと知りたい。だからどんどんいろんなことを聞いてる。けど、仲を深めるために玲子のことを知ろうとして、彼女の今までについて踏み込むと、明らかに口数が減るのだ。どうにか話を進めようとしても、別の話題にさっとすり替えられる。玲子は今までずっとここで働いてたの？いや、ずっとじゃなくて。じゃあ移動でここへ来たの？そういえばテレビで予告してた映画知ってる？映画の話じゃなくて玲子の話を。まあ、私の話は今度でいいじゃない。多分、アキラも好きな映画だと思うし、今度見に行こうよ。いつにする？
こんな感じでいつもはぐらかされるのだ。恋愛初心者の俺はこの問題について思い悩んだ。俺のことが好きじゃないのでは？いや、嫌いなら一番初めみたいに冷たい表情ばかりなはずだ。告白は仏心で受け入れてくれて扱いに困っているのでは？いや、彼女は嫌なことは嫌だとはっきり言うし、それはないだろう。もしかして他に男がいるのでは？いや、それなら俺とたくさんの時間を過ごしてくれないはずだし。疑い出すとキリがなく疑念は増えていくばかり。このままではダメだと俺は考える。玲子について知るためには何が…そこで俺は思い出した。付き合い出してすぐに何かあった時にすぐ駆けつけれるようにと、俺がせがんでお互いの家の合鍵を交換していたのだ。だが玲子の部屋に足を踏み入れたことはなかった。付き合っているとはいえ、女性の部屋に頻繁に出入りするのはと思い、家で会うとしても自分の部屋ばかりだったのだ。言っていいかって聞いてからじゃいろんなものを隠されるかもしれないし、そのままを知るなら黙っていくしかないよな。今こそ合鍵を使う時だと思った俺は、玲子には言わずに部屋に入ってみることにした。お邪魔しまーす。小さく声をかけて部屋に入った俺は、キョロキョロと中を見渡す。なんだこれ。玲子の部屋には様々な賞状や写真が飾られていた。写真は会社の社長や会長、他にもお偉いさんたちと写っているものばかり。それはどれも玲子の開発部での貢献を称えるものだった。写真の中の玲子は自信に満ち溢れていて、初対面の時の冷たい氷のような感じはしない。ぼーっと見ているとガチャッと音がして玲子が帰ってきた。部屋の扉を開けて俺がいることに気づく玲子。あれ、アキラいたの？連絡くれたらお茶菓子でも買ってきたのに。少し微笑みながら近づいてくる玲子。そばにやってきた玲子を見る。どうしたの？この賞状とか何？玲子は周りに飾っている賞状たちをちらりと見た後、俺を見て眉を下げて笑った。実は玲子ももともと開発部にいて仕事をしていたらしい。俺と同じでとにかく研究が好きで、私生活はそっちのけで仕事に集中していた。そのうちにいろいろな研究が評価されて、社長たちに表彰されるくらいの結果を出していた。このまま大好きな研究をし続けていけると思っていたとき、岩田がチームに入ってきた。そして俺と同じように手柄だけを取られ、用済みとばかりに左遷されたのだという。岩田が今の地位に行けたのも、玲子の成果を横取りしたからだったそうだ。玲子は当時どれだけ頑張って成果を作っても、横から岩田に奪われ続けていた。何か周りに言おうとしても、自分の活躍に嫉妬していたからか、味方になってくれるようなメンバーはいなかった。ならば、自分だけで戦おうと思ったのだが、岩田はせせら笑いながら、お前みたいに研究しかしてこなかった女の言うことなんて聞くやつがいると思うか？誰しもお前のことが邪魔なんだよ、わかる？そういう言葉で何度も彼女を傷つけてきた。はじめは何とか気持ちを持てていたが、岩田の言葉のせいで自分にも自信がなくなり、研究結果も奪われ続け、周りからの視線も自分をせせら笑っている気がした。そうなってくるともうダメだった。体も心もボロボロだった時に左遷を言い渡された。最後のあがきで左遷された時の岩田からの全ての告白をボイスレコーダーに録音していたが、奪われ続けた恐怖で一人で戦うことはできなかった。アキラに私の過去のことを知られて、奪われるお前が悪いとか言われたりしたらと思うと何も言えなくて、ごめんねアキラ。何も言わずにいて弱い私でごめんね。話し終えた玲子はおえつを交えながら泣いていた。その玲子を抱きしめながら、何か理由があるはずなのに、それを確かめようとせずに疑っているばかりだった自分を殴りたくなる。そして決めた。自分のためではなく、玲子のために岩田と戦うことを。そう決めてから自分の時は諦めていた証拠探しを熱心にするようになった。自分の時は
周りに頼ることを熱心にしなかったが、今回は違う。前の同僚たちの連絡先に片っ端から連絡して経緯を話し、力になってほしいと頭を下げた。同僚たちは快く力を貸してくれ、岩田の部下だった人たちにも連絡を取ってくれて、同様のことをされた人たちから言質を集めた。そうして玲子の証拠も含め、様々な人たちからの情報とともに人事部に直接告発をした。岩田は思ったよりもあっさりと不正が明るみになり処罰が下された。その理由は、俺たちの提出した証拠と以前から疑問視されていたことがつながるからだった。エース級の働きをしていた社員たちが岩田の部下になると、不自然なほどどんどんパフォーマンスが落ちてミスを連発するのだ。俺たちの証拠で重い腰を上げた調査員たちはすぐに複数の書類で不正に偽造が行われていたことを調べ上げた。もっと早く調べてくれていればと思うが、誰もが口をつぐんでいたのだから仕方ない。すべてが明らかになった岩田は役職を解かれ、情けとして地方の工場でライン作業員として働かせてもらっているらしい。今までしてきた経験がないライン作業で、だいぶ年下の社員から怒られていると風の噂で聞いた。俺と玲子は左遷された問題が俺たちと無関係だったと判明したことで、本社の研究開発部に戻された。今では同じ部署で一緒に新製品の開発をしている。先日は2人で共同開発した製品が大ヒットになり話題となっている。周りも俺たちに快く協力してくれて、とても研究がしやすい環境だ。玲子は以前よりも笑顔が増えて明るくなった。ねえアキラ、ここの設計こうしたら効率よくなるんじゃない？確かに。じゃあもう少し全体の出力を高くして確かめてみよう。2人で話し合いながら大好きな仕事をするのはたまらなく幸せに感じる。これからも2人で力を合わせて素晴らしい製品を世の中に出していこうと心に誓う。いかがでしたか？チャンネル登録をしていただくことで今後の動画制作の励みになります。また次の動画でお会いしましょう。